悪魔の頭脳。総称されるのは、ジョン・フォン・ノイマンという男です。彼はコンピューターの動作原理を生み出した人間であり、そして、日本に落とされた原子爆弾に関与した男でもあります。ノイマンは原子爆弾に関与し、何を思ったのでしょうか。罪悪感か、それともアメリカや自分は正しいという正義感か。今回は、天才数学者として名高い彼の生い立ちをたどりながら、ノイマンという人物を探っていきましょう。またこのチャンネルでは、歴史上の人物の生涯や、そこから現代人の私たちが学べることをご紹介しております。ぜひチャンネル登録お願いいたします。ジョン・フォン・ノイマンは、1903年12月28日、ハンガリー王国のブダペストで生まれました。生活していたのは広々としたアパートの最上階。三人兄弟の長男として生まれたノイマンを含め、兄弟は皆、幼い頃から英才教育を受けていました。兄弟の中でも彼の才能は、すぐに開花します。驚くことに6歳にして、7、8桁の掛け算を行うことができたのです。さらには8桁同士の割り算まで、子供の頃から暗算でできたと言います。計算だけではありませんよ。ノイマンは語学にも秀でており、母国語のハンガリー語のほか、英語、フランス語、ドイツ語、イタリア語を学んでいます。特にラテン語やギリシャ語を扱うことが得意で、あろうことか、古代ギリシャ語で父親と会話し、ジョークまで言えるのですから、子供の頃から学ぶ才能があったのでしょう。さて、時が少し進んで、8歳になったノイマンは、この時点ですでに微分積分も理解していました。また、ボルヘルム恩恵や多くの歴史家たちが関わったアルゲマイン・ゲシュテイン・アインツェル・ダーテルシュテリングという本を読み切っています。この本では古代から近代史が取り上げられ、古代エジプトやローマ、イスラエル、ドイツなどの国で発生した出来事や、イスラエル教の歴史や東洋についても触れているため、その関数は40巻を超える膨大な書籍となっています。ノイマンは、ヨハン・ボルフガング・フォン・ゲーテや、チャールズ・ジョン・ハハム・ディケンズらが書いた小説にものめり込み、一字も間違えず暗唱することができたようです。皆さん、自分が10歳にも満たない少年少女だと想像してみてください。彼のように、分厚い書籍を40冊以上も読んだり、暗唱するまで読めるでしょうか。自信がある人はそう多くないでしょう。それはさておき、彼の家にはその他にも多くの書籍がありました。膨大な書籍を収めるために、アパートの一室は天井までびっしりと本棚で埋め尽くされていたのです。ノイマンは随分これらの本に夢中になっていたみたいですね。その証拠に、こんな出来事がありました。1910年頃のことです。ノイマンの父は家族みんなでフェンシングをしようと専門の先生を呼びました。父の提案通り、ノイマンも他の兄弟も参加してフェンシングを習います。しかし、ノイマンだけがなぜだか全く上達しないので、ついに先生も教えるのを諦めてしまいました。また、ノイマンは音楽もからっきしでした。ピアノを教えても、チェロを教えても全然腕が上がらないのです。実はノイマン、この時に先生や家族に隠れて、こっそり本を読んでいました。先生の話などは鼻から聞く気もなく、興味のある本を読んでいたので、フェンシングや楽器の扱いが上達しなかったということです。10歳未満で数学や語学、歴史を学び、理解していたノイマンは、1914年に、ブダペストのルーテル派のギムナジウムである、福音学校へ入学します。少々聞き慣れない言葉が出てきましたね。ルーテル派というのは、キリスト教の教派で、プロテスタントに分類される教派の一つです。一方、ギムナジウムというのは、ヨーロッパで中等教育の機関を指す言葉になります。今の日本で言うところの中学、高校くらいの教育をする場所です。けれど、ノイマンが入学した学校は、ブダペストの中でもトップクラス。
エリートたちのために作られた学校でした。実際、ここには後にノーベル物理学賞を受賞するユージン・ウィグナーもノイマンの学友として在籍していました。ですが、ウィグナーやノイマンに教鞭をとっていたラースロー・ラーツという教師は、すぐさまノイマンの才能を見抜き、ノイマンの父親に直談判をしに行きます。ご子息に普通の数学を教えるのはもったいない。罪悪とすら言えるでしょう。これに対し、ノイマンの父親は、息子の年齢に応じた学年のまま学校に通った方がいいと主張しました。しかし、ラーツは自分の責任でもっと高度な数学を学べるように手配すると食い下がり、ノイマンの父親から許可を得ることに成功しています。彼の家庭教師として訪れたのは、セゲー・ガーボル。数理物理学の研究をしていた人物でした。ガーボルもまた、ノイマンの数学の才能に涙を流すほど驚いたと言います。もちろん、ノイマンは数学以外も勉強していましたよ。他の科目においては、クラスメートと同じように授業を受けていましたし、体育の授業ではあまり良くない成績をもらうこともありました。運動は苦手だったのかもしれません。加えて、音楽の成績も良くなかったようで、落第ギリギリの評価を受けています。学問に関しては万能とは言えませんが、普段の学校生活はどうだったでしょうか。ノイマンは、学校生活の中で特に威張るようなことはなく、むしろクラスメートたちと仲良くなれるよう努力していたと言います。数学の方は、1915年から1916年にかけて、家庭教師のセゲーから教育を受けて理解を深め、セゲーの数学者仲間2名とも知り合いになりました。そしてそのうちの一人、ミヒャイル・フェケテと協力して、数学論文まで書き上げています。ノイマンが初めて数学論文を書いたのは、1920年、17歳だった頃、フェケテと共同で書いたこの論文が最初です。これ以後、ノイマンは実に150以上の論文を書き上げています。彼が最初の論文を書いた翌年の1921年、ノイマンはブダペスト大学に入学しました。大学では無論、数学にのめり込む毎日です。ところが、ノイマンの父は数学ばかりに熱中する彼に対し、数学を専攻しないように、もっとお金になる学問を学ぶようにと主張してきました。具体的には、科学工学の分野を学ばせようとしたのです。しかも、ベルリン大学とチューリッヒ工科大学の掛け持ち。さらにノイマンは、これまで科学工学をまともに学んだことはなく、あまり知識はありませんでした。突然科学工学の大学に行けと言われても困りますし、反発したくもなります。ですがノイマンは、ベルリン大学に合格し、その後チューリッヒ工科大学にも合格しました。授業は休みがちで、ノイマン本人も科学工学の分野にあまり興味はなさそうでしたが、それでも試験の成績はとても良かったと言います。彼は着々と知識を吸収し、やがてわずか23歳にして、数学、物理、化学の博士号を授与されたのでした。化学工学を学ばせても、ノイマンは数学への道を進み続けます。1927年、ノイマンが24歳になる頃には、最年少にしてベルリン大学の講義や個人授業を任されていきました。この時期のノイマンは、頻繁に論文を書いています。1927年から1929年までの36ヶ月間でノイマンが書いた論文は32本。ほぼ1ヶ月に1本のペースで論文を発表していたのです。また、ノイマンは1929年にハンブルク大学の特任教授に任命され、そのまま終身で教授をしていくこともできる状態でした。数学者として順風満帆とも言えるその生活は、1930年に大きな転機を迎えます。その一つが結婚でした。ノイマンはブダペスト大学で経済学を学んでいた女性と結婚したのです。
二人の間には1935年に娘が生まれますが、残念ながら1937年、ノイマンは離婚してしまいます。話を戻しましょう。1930年は結婚に加えてアメリカへの移住もしました。ノイマンだけではなく、ノイマン一家全員がアメリカへ移住しています。移住した理由はナチス政権が嫌だったから。1930年代、ナチスドイツはオーストリアへ圧力をかけ、ナチスドイツへの併合を唱え続けていました。ナチ党のヒトラーもオーストリア出身。民衆はヒトラーを歓迎するムードを漂わせていました。実際にオーストリアがナチスドイツに併合されたのは1938年ですが、当時からすでに不穏な雰囲気があったのです。ノイマンはナチズムや共産主義を嫌っており、戦争や武力衝突を辞さない思想の持ち主でした。だからこそ、民衆がヒトラーに好意的なオーストリアから早く抜け出したかったのかもしれませんね。ところで、ノイマンはアメリカに渡って、再び数学者一筋で生きていくつもりなのでしょうか。答えはノーです。1937年にアメリカに帰化したノイマンは、すぐさまアメリカの陸軍士官予備部隊の中将になろうと試験に挑んでいます。陸軍の中将は軍を指揮する役割を担うため、頭のいいノイマンには向いている役職でしょう。しかし、中将の試験には簡単に合格しましたものの、まだ若いこともあり、中将にはなれませんでした。学問においても、数学ばかり学んでいたわけではありません。ノイマンは、子供時代に数学と並ぶくらい歴史に興味を持っていました。それは大人になっても変わっておらず、数学を学びながら歴史、特に古代に関して学び続けます。さらに小説では文学の類を好んでおり、読書家であることも変わりなかったようです。その読書好きは度を超えており、なんと車の運転中にも読書を楽しんでいたといいます。犯罪ですので、真似してはいけませんよ。ノイマンは、読書をしていても巧みに車を運転できるわけではありません。むしろ運転の下手さは悪名高く、案の定、ノイマンはよく事故を起こし、逮捕されていました。彼の日常は、案外スリル満点だったのかもしれませんね。そして、1939年、人類の日常が壊れる、第二次世界大戦が始まりました。それと同時に、ノイマンも数学者から、爆弾や爆発に関する現象を解析する役割を与えられ、アメリカ海軍と仕事をするようになります。また、同時期にナチスドイツから亡命してきた物理学者がいました。レオ・シラード。彼はアインシュタインの名を借りて、アメリカ政府に対し、核開発を進めるよう進言しました。ナチスドイツが先に核を開発して、軍事兵器として使用することを恐れたのです。これが、ノイマンも関わっていく、マンハッタン計画のきっかけとなりました。計画を進める場所は、ロスアラモス国立研究所。ノイマンはこの研究所とは別に、海軍向けの軍事コンサルタント会社に入社しており、戦略ミサイルなど、原子爆弾以外の兵器開発も並行して行っていました。多忙なノイマンは、マンハッタン計画で一体どのように活躍していたのでしょうか。彼は、爆弾の爆発規模や推定死亡者数の計算、爆縮レンズの開発を担当していました。爆縮レンズというのは、核爆弾の中心部にあるプルトニウムやウランの周りに、燃焼速度の速い火薬と遅い火薬を適切に配置して、中心部の全方位の圧縮力が同時に伝わるようにしたものを言います。同時に圧縮されることで、プルトニウムやウランが核分裂連鎖反応を起こすのです。ノイマンらは1940年頃、爆縮をうまく発生させるには、原子爆弾一つにつき、火薬で作るコブが32個必要であることを導き出しました。これらの技術は、ファットマンに導入されています。京都が日本国民にとって、
深い文化的意義を持っているからこそ殲滅すべきだ。原子爆弾を落とす際の目標地点を決めるとき、ノイマンはそう主張したとされています。また原子爆弾を地上ではなく空中で爆発させることを進言したのも彼でした。なぜ空中で爆発させるのか。地上で爆発させるには危険すぎるから。いいえ、そうではありませんでした。ノイマンが空中で爆発させようと言ったのは、その方がより大きな致死率を達成できるからです。実際彼は最も影響を与えられる高度を1800メートルであると導き出しています。最終的に投下されたのはノイマンの進言した京都ではなく、長崎県長崎市、今の松山町がある地点でした。爆発したのは上空550メートル。その結果はご存知の人も多いでしょう。死者7万人以上。戦後、マンハッタン計画に関与した学者たちは、広島や長崎の惨状を見て、自分たちの罪を知っていたと告白しています。ですが、ノイマンの反応は、時々、自分の手柄にするために罪を告白する人がいるという何とも言えないものでした。一方で罪悪感を抱える学者には、君がいる世界に責任を持つ必要はないと助言しています。血も涙もないマンハッタン計画に携わったノイマンですが、そんな彼は現在大半のコンピューターで採用されている動作原理を考案した人物でもあります。もちろんノイマンだけでの実績ではありませんが、最初にコンピューターの動作原理を文章で発表した人物が彼だったので、後に同じ動作原理を使ったコンピューターをノイマン型コンピューターと呼ぶようになったのです。またノイマンはコンピューターウイルスの先駆けとなる理論を編み出したり、電子コンピューターを用いた気象プロジェクトに挑戦したりしていました。ノイマンがコンピューターに強く引き付けられるようになったのは、1944年、ハーマン・ゴールドシュタインという数学者と知り合ってからのことです。ゴールドシュタインから様々な計算問題を解くことができる電子計算機の話を聞き、もっと早く計算することができれば、難解な方程式を使ったものでも答えをすぐに導き出せると考えました。電子コンピューターを使った気象プロジェクトは、その応用です。これはコンピューターを使って気象を数値的に予測しようという試みです。そして1951年、プロジェクトに参加した学者たちは IAS マシンという電子コンピューターを作り出しました。自分たちでコンピューターを作るというのもすごいことですが、ノイマンはこのコンピューターに計算能力で勝利したことがあるというのもまた驚きです。ノイマンらが作ったコンピューターは1秒で2000回の掛け算ができるほどの処理能力を持っていました。ですが計算した答えが合っていないと意味がありません。そこでノイマンとコンピューター、どちらが先に問題を解けるか競争して答え合わせをするという勝負をしたことがあったのです。結果はノイマンの勝利。彼の方がコンピューターより先に問題の答えを出したというのですから、頭の中がどうなっているのか知りたくなりますね。さて、ノイマンには負けてしまいましたが、コンピューターは低圧モデルを使った低気圧発達の再現に成功したことで、実用化に向けさらに発展をしていくことになります。ノイマンは資金的にもこのプロジェクトを支え、1945年には合同数値予報グループが設立。現在はアメリカの国立環境予報センターとして発展し機能しています。こうして気象予測に関する研究をしていくうちに、ノイマンはあることに気づきました。それが地球温暖化です。ノイマンは極寒の地で塗料等の温室効果ガスの排出量を増加させるものを散布し、太陽放射の吸収率を高めることを考え出しました。同時に温室効果ガスを増加させるものを使用している人間の活動で地球温暖化が引き起こされている可能性を指摘しています。1955年、ノイマンは地球温暖化に関する理論を出し、
産業による石炭と石油の燃焼で世界の全体的な気温が華氏1度上昇した可能性を主張しました。さらに地球温暖化の影響として海の水位が変化すること、降水量に影響を出すことも述べています。1956年には気象や気候が人為的に操作され軍事利用される可能性があると警告しました。現在まだ完全に天候を操作することはできませんが、意図的に雨雲を発達させ雨を降らせることは可能となっています。軍事利用に実用できる状態ではないにしろ、ノイマンの予測には驚かされますね。ノイマンが地球温暖化の理論を書いた1955年、彼は医者から転移性の癌があると診断されました。発見したきっかけはノイマンが転んだこと。転倒時の怪我を診察している際、鎖骨あたりに腫瘍があると気づいたのです。鎖骨の腫瘍は膵臓か前立腺から転移したものとされ、ロスアラモス国立研究所で核兵器開発をしている際に被爆したことで発生した可能性があります。癌が見つかっても可能な限りノイマンは活動を続けました。彼は自分の死が怖かったのです。神父を呼んで話を聞いてもらい、死の恐怖から逃れようとしたようですが、最後まで安らぎを得ることはできませんでした。本格的に体が動かなくなると陸軍医療病院で生活することになりました。ノイマンはマンハッタン計画などの軍事的な計画に関与してきたため、病室のドアの外には警備員が2人常に警備をしていたとのことです。また兄弟がお見舞いに来てくれた時にはゲーテの本を数ページ暗唱したり、逆に兄弟がノイマンに歴史書を読み聞かせたりしていました。友人や親戚もノイマンを訪ねてきましたが、亡くなる数日前になるとノイマンは物を考えることができなくなっていたといいます。どの程度かというと、7たす4のような簡単な算数問題すらできないくらいの思考力。ノイマン本人が簡単な算数の問題を出してほしいと頼んだ結果、ノイマンは出された問題に答えることができなかったのです。そして1957年2月8日、ノイマンは病に脳を蝕まれながら亡くなりました。IQ が300あるとされ、完璧な機械とも言われたノイマンの頭脳によってもたらされた利益は、計り知れないでしょう。しかし、彼は原子爆弾で人の命を奪い、自分もまた被爆して命を落としました。国の命令とはいえ、ノイマンの死は、因果応報ということなのかもしれません。